100만 원 그래. 그럼 나 뭐. Enggak 싫어하잖아.
Ngapain dibawa pulang habis nanti duit?天武静ヶ岳の北さんです。B ブロック MC をしていただきます甲州大会の松山兄貴でございます。頑張っていきましょう。はい、それでは A ブロック A チームからまずは最初あざいで近江天下祭り行ってみようか。はいはい、皆さん手拍子よろしく。あ、よっしゃい。よいしょ。網走だけの長丁場、皆さんの手拍子だけが命だ。どうぞ会場を盛り上げよろしくお願いいたします。
B チームも負けてないよ。はい、それでは B チーム参ります。いい感じに風も吹いてきました。旗西の皆さんの腕っぷしを見せてあげてください。いきます。曲はストリートオブソーラン。さあ行ってみよう。Lautan banget itu. Iya, gede. Itu nggak pugu. Itu mah saimbang kali. はい、私の皆さん、ありがとうございました。それではですね、はい、私の皆さんには、外にはけていただきまして、中に北海道大学園の皆さん、入ってきてください。よろしくお願いします。園の皆様の前に会場のお客様に落とし物のご案内をさせていただきます。メイン会場西側の砲丸投げの場所あたりで
アクオスの黒いスマートフォンが落ちていました。アクオスの黒いスマートフォン、ニコちゃんマークのフィンガーケースがついております。アクオスの黒いスマートフォン、ニコちゃんマークのフィンガーケースがついています。お心当たりのある方は本部テントまでお越しください。会場にお集まりの皆さん、こんにちは。これから北海道大学の演舞を行いたいと思うのですが、櫓から見てステージ側、そして反対側の2種類北海道大学園のメンバーがいます。ぜひ見やすい位置に足を運んでもらえたらと思います。大丈夫、ここまで来れるしそうそう、抜いたら乗ってくれるのに改めまして、アザヤパリ祭りにお越しの皆さん、こんにちは。北海道札幌市より参りました北海道大学園です。メインステージストリーム会場に引き続き櫓を囲んでの演舞をさせていただきます。踊り子一人一人の素敵な笑顔が見れると思うので、ぜひお写真を撮っていただいたり、大きな拍手でご声援のほどよろしくお願いします。おはようございます。よろしくお願いします。
稚内、北海道のあれでした。北海道の民謡であるよさこいソーラン節をアレンジした南中ソーランを行っております。北海道大学園は毎年稚内南中からギリギリ南中ソーランを行っております。これから南中ソーランを披露しますので少々お時間のほどよろしくお願いします。Ulit ka rin. Apa? Alam ya.ぜひ、メインと左右両方向にメンバーがいますので、ぜひ散らばってご覧になられたと思います。よろしくお願いします。Walaupun pisan aja. Benar. 屋台に並んでる皆さんも、そしてご飯を食べてる皆さんも、ぜひ南中ソーランを見ていってください。よろしくお願いします。それでは北海道大学園による南中ソーランです。
would have liked to have you. I would have liked to have them. Yeah. 北海道大学の皆さん、ありがとうございました。やぐら周りに集まってください。Kita juga nggak tahu juga. Serius. Oke semua. Iya. この後ですね、やぐら周り会場を使いまして、Oke. Baterainya皆さんにね、bukan baterainya. その後ですね、いろんな総踊り曲、日本全国よさこいのいろんな総踊り曲を Sini gua videoin. Depan sana. その後は、memang恒例になっております、旗振り合戦になっておりますので、どうぞよろしくお願いします。踊り子の皆さん、旗振りの皆さん、やぐらの周りに集まってください。 Nah, Batur mau pakai baju gitu. Itu untuk si Amang itu untuk. Ditarik aja loh. Merah tapi nya. Mandi, lu mandi. Mandi lu. Ayo Kak. Naik ke bawah we joget ayo. Oh, Sarah tuh tas lagi sini.
「
充実唐揚げかき氷はいはい、ここはしんどいな。ここはしんどいぞ。行きましょうか。頑張っていこうか。落として落として、もっと落として。はいはい。
まだまだありがとうございました。撤収。ありがとうございました。渚一世風味の皆さんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。代表の方、インタビューさせてください。代表の方一人出てきてください。ありがとうございます。代表ありがとうございます。すごい、なんか個性がやっぱりそれぞれすごいですね。本当に素晴らしい。お疲れ様でございました。ありがとうございます。マスクもまた、これますよね。はるばる金沢からお越しということでいらっしゃって、すみません、ご存じないと思いますけど、どうもすみません。これから今回の展開です。すみませんね。金沢でもうこのアップライトに出るために、もう日々練習をして挑まれてると思うんですよね。そうですね。金沢の方では今演舞で少ないので、パレードに出るためにパレード練習して3年ぶりにチャンピオンです。地元の良さなんかがこう出てるということですよね。素晴らしい渚一世風味の皆さんでした。今一度大きな
ですね、ヨーヨーのところで、ヨーヨーの屋台のところで、この可愛いカバンが落ちていたそうです。あら、このカバン。そうです。しっかり重たいです。中にたっぷり入ってますので。なんか見てみますか。やめてください。そしてですね、こちらに紫色の可愛い猫ちゃんの、お財布落ちておりました。そうなんですよ。先ほどのリコカに竹俣いおりちゃんって書いておりました。竹俣いおりちゃん、お財布落としてます。知り合いいらっしゃいましたらね、何してますか。さて続きまして3チーム目ご紹介させていただきます。若狭なるこれいきなりの皆さんです。はい、いきなりの皆さん。福井県小浜市から参加させていただきます。若狭なるこれいきなりと申します。今回で2回目の参加となります。この中でも1人の真ん中、なんか読んだ美味しいかな。皆さんこんばんは。福井県小浜市からやってまいりました若狭なるこれと申します。もう一度踊れる喜びをしっかりとかみしめて精一杯頑張りたいと思います。よろしくお願いいたします。あ、いやいやいや、味見ちよ。味見ちよ。若狭を土地神に幸福を田の神、海の神、山の神と共に暮らす若狭。構える。めげつくに若狭を守り、土地神に幸福を祈る田の神、海の神、山の神と共に暮らす若狭の花火。「
ありがとうございました。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。今回はちょっと少数精鋭でね、そうなんいやです。素晴らしい。めちゃくちゃ気持ちよかったんちゃいます。あ、そうですね。お客さんですからね。気持ちよさ。声がむちゃくちゃいい声されてますね。すごい。ありがとうございます。素人じゃないでしょ。いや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 。いや、そこら辺のおっさんです。はいいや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 いいや。やもう背中から見てましたけど、はい気持ちいいんやろなと思いましたよ。その通りです。ほんまその通り。ほんま僕。ねかけえ、ね声ください今回ねこちら実際お子様もいらっしゃったりとかして、ね孫までいらっしゃる。お孫さんここにはいないですけど。はいはい。まだね、今日はちょっとね、人数の方がね、半分しか来れなくて。あ、そうですそうだったんか。ですね。コロナで。あーそうですか。だからもう団体としてはもう幅広い年齢層でいつも楽しんでらっしゃると、あ、なるほどなるほど。それができるのがこの歌よさこいだということですよね。さすがです。ありがとうございます。ね、もうさすが上手にまとめてくれはる。原田さんがさっき裏で「べっぴんさんがやるな、タレントさんかな」って言ってました。いやいやいや、本当に本当に踊ってる女性の方もむちゃくちゃ綺麗やったから。言うときます。あ、言ってください。ちゃんとその原田君が思ってる人に言えるかどうかが全員です。全員綺麗でした。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございました。若さなるこれ嫌いの皆さんにもありがとうございました。ありがとうございました。っていうかなんか踊りもなんかこうジャンルがいろいろあるんですよね。そうなんですよ。よさこいって深いんですよね。深いよねバリエーションも